今回は飲むのは初めて。昨日、あ、なんか来てる。はい、来てます。よし、はい、はい。ワインが欲しい。私はチーズだったけど3点盛りにしようかな。有名なのはチーズなんですか。3点盛りとかもあるじゃん。チーズは絶対うまそう。何これ、こんな絵も可愛いな。するようになるで、リゾットご飯です。先生は3点盛りとリゾットご飯、いつもチーズなんですけど、うん、うまそう。3点盛りにしようかな。3点盛り2つと先生、つけ麺、つけ麺とリゾットご飯、でもそこ2つ、はい、リゾットご飯。あ、すいません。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 ちょっと暑そうですね。ただ暑いですか。暑いですか、うん、いけるな、うん、いや、めちゃくちゃ俺たちもちょっともうそろそろ頼みましょう。頼みます待って、頼まないで。まだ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 、これつけるんですか。うん、ね、これはトマトソースですか。うん、チーズたっぷり。こっちにチーズが。チーズ好きですか。好きです。うまっ、うん、先生が食べてるだけで再生回るんだよ。マジで。逆に食べてるやつが一番回るんだよ。僕たまに回ってる人、あ、見てるたまに出てくるえ、出てくる塩田さんに抜かれるまではワンツースゲーだと黙々でした。再生回数この中で食べてるだけで10万再生。そうっす、すごっ。練習以外の方が回るっていう。みんな私のゴルフ興味ない。そんなことはないそんなことはない。ここの店って発見したのは誰なんですか。え、てかでもちょっと待って、そういうもう誰なんだろう、わかんない。結構何店舗かありますね。僕最初1個だと思ったらなんかもっとありますよ、ね、うん、まず東京でトマトラーメンがあるんですよ、うん、それでトマトラーメンが好き でこっちにもあるはい、ありがとうございます。はい、どうぞ。あ、ちょっと写真撮ろう。いただきます。いただきます。私の食べ方は下の麺が熱いんでこう上に引っ張り出すんです。天使返し、いわゆるちょっと真似していきます。ジロー界隈多分相当話題です。あ、ジローラーメンです。ジローラーメンです。週5で食ってました。あかっ、今日良かったっすね、これ肉がね、白かったりするとね思い切って食えないんでね。まあ、じゃあ干してスープ。どうですか？中国のトマトラーメンは。おいしい。めちゃめちゃ熱いけど。ちょっと思い切りよく吸えない。熱い。
もうずっと目パチパチして泳いでますよ。恥ずかしい。マラヤキャリーまずいよ。音楽とかじゃなくてマラヤキャリーがまずい。マラヤキャリー特に著作権うるさそうじゃないですか。あ、ウルバーサルでしょ。大人の問題が、うん、もうよっよっ麺が細いんですね、うん、いい具合にもう麺これしかない、もう麺がこだわっちゃった、あっという間。山さんどうですか？マジでうまいっす。マジでうまい。マジでうまい。ではまずはチーズなしで。あ、そうか。ホイチーズ。はい。これ初めて。初めてです。チーズやばいな。なんか独特。違うんですか、こういったんですか。全然違います。全然違う、うん、そうだ。井上先生、オフィシャルグッズとかね、 T シャツってまだ作ってないんですよ。作ってないです。え、なんか田村さんが着てるようなあのもうザ・ヒップホップ T シャツあるじゃないですか。はい。これなんか最近あのキャプテン翼ってどう考えてもヒップホップにならないじゃないですか。はい。それが田村さんの知り合いがヒップホップ風にキャプテン翼を料理したらめっちゃかっこいい T シャツできたんですよ。稲見さんの T シャツを普通に作ったらあれなんで、ヒップホップ T シャツのラップ T で稲見さんの T シャツ作ったら面白いんじゃないかと思ったんですけど、あとでお父さんに相談していいですか。普通に可愛くなりそう。うん、普通に可愛い。え、お父さん着そう。うん、着ないですよ、多分。いや、なんか多分着れちゃうんですよ。着れちゃうやつですよ、ラップ T にすると。ラップ T にするとね、もうね、ほんとこだわってね、歯にギラギラしたやつ入れちゃってる。グリル先生が一丁噛ませていただいてます、ね、チーズ入れると変わります。おいチーズ多分変わります。多分ヤマさんめっちゃ食うの遅くないですか。いや、あの人暑いんですよ。でもちょっと私は早すぎますよね。めちゃくちゃ早い。極端っす。でもゆっくりだよね、食べ方がちょっと綺麗っていうか。確かに確かに、逆風に、うん、うまく捉えると。やべ、汚いみたいな。汚い。先生やっぱりランチ食べてからが一番やっぱり練習やる気出ますか。いや、寝ます。シンプルに眠くなります。めっちゃ食ってますもんね。はい、先食べて。ん、先食べて。どれです。あ、入れるんですか、これ入れるっていうか、好きだっていうか。あ、私はね、あんま入れるの好きじゃないんで。コモさんとかはみんな入れてる。ありがとうございます。あ、そうか、全部食うなくしたらダメだろ。まあ、別にいいんだよ。いいんですか。うん、どうですか、俺のリゾットは。いや、やばいです。これがやばいんですよ、美味しくて。いつも2杯食べますね。お米として。はい。
食べます、ラーメン屋さん、食べちゃう先生、完食でしたよ。美味しくいただきました。お腹いっぱいですか？程よく。まだ食べられる。はい、でもこの後練習できなくなるんで、程よくで。ちょっと眠いじゃないですか？いや、もう最初から眠いです。食べてる、食べてる。ちょっとまだちょっと遅れとった。最後にこのチャンネルのスポンサーである楽天ゴーラの紹介をします。楽天ゴーラより累計200万ダウンロードを突破した楽天ゴルフスコア管理アプリがついに Apple Watch や Android 対応のスマートウォッチでも使えるようになりました。ウォッチ一つで残り距離の計測やスコア登録ができ、より手軽にラウンドを楽しめます。概要欄に URL を貼っておりますので、ぜひ使ってみてください。